とりあえずレズミューとさよならしようか最初。なんかすごい攻撃してくるね。お、もういいの。あ、怖。とりあえずガンガンご利用して今のうちに。というわけじゃないね。よし、魔法の鏡を。もうたくさん究極の攻撃。バッテリーが不足してます。シャットダウン中。野菜をもっと食べましょう。おお、これチーホに持っていけば何か面白いことになりそう。お、鍵か。カゴの鍵を入。上何が光ってんだ。登れるか。まあ、使うっていうのが出たな。よし、登れた。まず鍵を開ける前に、なんかいろいろやっちゃうか。あ、それと、そんな採取とか別にいいか。もう一つ獲得できる。食料で回復。まあ、火を切り倒すときの解除にしておこうか。戻ってきた。あ、どうせこっちに戻ってくる可能性あるけど。何があるか。見ておきたいしね。ゴルガ。あった、牛乳か。お、やっぱりあるじゃないか。今日ので結構マグネシウムとか鉱石系がいっぱい集まったね。まあ降りて解除していきましょうか。落ちてない？ジャスティス。じゃあ使うか。本を持った、うん、鏡ロボットがまさかここまでいられた。見た目はただの装飾品なのに、どこにこんな力があるんだ。腕がついてたしね。なんか急にサラダが食べたくなってきませんか。ゲッド。やっと会えた。君に会いに行く途中で女王の手下に捕まってここに閉じ込められてしまったんだ。あと少しで手遅れになるところだった。盗賊ネズミの女王がこちらの父の場所の父の秘密の場所に近づいている。そこに女王がいるんだ。ほう、一体どうなってな。いいかモグラ、動物王国の政治闘争なんてどうでもいい。とにかくローガンの居場所を教えろ。穴を掘って逃げようとしても無駄だからな。うわ、そんなきつい言い方しなくても。構わない。ただゲドに何か求めるならただというわけにいかない。こういった情報には代償が必要だ。そうだろう。女王を倒すのか。なるほど、展開が読めていたぞ。教えてくれるって約束したじゃないか。答えはいずれわかる。君たち人間をここに連れてきたのは理由があるんだ。この先我らが女王の聖域がある。盗賊ネズミの女王がそこに迫っている。発見されるのはもう時間の問題だ。でも我々は弱い。ああ、王女を盗賊ネズミの女王から守り、我々の安全を確保してくれれば、お前が探している盗賊団の居場所を教えてやろう。まあ両方聞けるんかな。まあ一応聞きたいやつ。女王が王女を探している理由は、ああ自慢できる話じゃないけどな。女王とその義理の娘である王女の関係は良好だった。あの運命の日を迎えるまでは。亡くなったのか。女王は自分の美しさに固執したんだ。その日、女王はそこにある AI 機器に鏡を、この世界で美しいのは誰と尋ねた。
これまで何度もそうしていたようにね。女王は、あなたです、我が女王、という答えを期待していた。しかし返ってきた答えは別の人物の名前だった。それが王女だったのか。一応というか、王女は努力を続けていた。だからそうなるのは時間の問題だった。とにかく昔から単純だった女王は王女を亡き者にするのが手っ取り早いと考えた。そうすれば王女を追い抜き一番美しいという地位を取り戻せるからだ。なるほどね。王女は逃げ出したまたま我らに出会い、我は彼女を助けることにした。まあよくある話だ。で、約束を守るより保証は？保証はできた。でも、何手がかりもないはずだ。まあ確かにね。それならこうしよう。君が探している犯罪者に会ったことは証明できる。彼は背が高く、金髪で、いつもしかめ面をしている。彼の友人はハルとアンディだ。そうだろ？いつものように穴を掘っていた時に、ローガンの隠れ家を見つけたんだ。ローガンは我々を歓迎し、物資を与えてくれた。何を言う？あの犯罪者が助けてくれた？なんで？ああ、でもこの通りだ。ローガンを捕まえたんだろ？これで王女の安全を確保できるなら安いもんだ。友人が助かるなら、見知らぬ者の自由くらい喜んでさせ出すさ。それにもう一つ理由がある。まあ君には関係ないことだが。もう一回聞けるのかな？なぜ彼を裏切る？裏切る？そう言われるのは心外だな。ローガンは捕まえたいんだろ？それで。ああ、一緒か。まあ選択肢はなさそうだ。いや、もう一つ調べてみよう。急いで彼を助けよう。なるほどな、モグラを。俺たちも女王の救出に協力しよう。ただ、もしこれが罠だった。母のリンゴ園に誓って嘘じゃない。わお、彼を信じても良さそうです。リンゴ園なんてあるの？まだ様子見といったところだがな、ブロンコ。万が一に備えて、モグラに注意しながら、後からついてくれ。うんぜ、いや、先に偵察が必要だ。出発するぞ。うん、いいけど、まず、この中の、なんだ？スツール。へぇ。設計図をゲットしたということか。あと宝箱、どっかにない。宝箱はこの上か。やっぱり上にしかないのか、宝箱。あ、上ってマークが出てんな。この上か。あ、何かありそう。おー、よかった。通り過ぎる前で。何ゲットできた？重力モーター。また、面白いものがゲットできたな。やっぱり、ここにまだあるな。上か？あ、あれか。あれは、拳銃を使わないと。よし。宝箱。見落とすところだった。飛んだぞ、今。よし。じゃあもう、女王を助けに行くか。王女か。ややこしいな。大丈夫か、そんな高さから落ちて。この先だね。いい眺めだ。これはすごい。何この、電車が落ちてる光景？あ、すご。なんか、かなり難しいって言われてるところかな？最後まで動画を見てくれてありがとうございます。
このチャンネルではゲーム実況動画をまったり配信していきますので、次の動画も楽しみにしていてください。よろしければチャンネル登録、高評価も押していただけると動画作りの励みになりますので、よろしくお願いします。ではそれでは。